こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。アポロ病院の医師の最新情報によると、ダライラマ法王は完全に回復される見込みです。主席大臣はチベット人はインドの古代知識の集合者と表現しました。保健省のペマツォ大臣はリハビリテーションセンター及びデレク病院を視察しました。内閣はニューデリーと日本のチベット事務所の新代表を任命しました。ナンシー・ペロシ下院議長が米国のチベットロビーデーに出席しました。宗教文化省はダラムサラで第3回チベット芸術工芸博覧会を開催しました。米国チベット事務所代表が天安門事件の37周年記念式典に出席しました。ビータグはガンジョンフェスティバルを開催しました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。So today, His Holiness had a very successful knee surgery on his left knee. 今週月曜日、ダレイラマ法事務所は同日早朝ニューデリーのアポロ病院で左膝の手術を受けられた法の健康状態に関する最新情報を発表しました。ダレイラマ法の主治医であるツタン・サドゥさん氏、ダムディン・サワン氏、ツリン・ラドゥン氏、テンジン・ツンディ氏、そしてダレイラマ法事務所のテンジン・タクラ事務局長は、法の容体は安定しており、順調に回復が進んでいるほか、気力も健在であると発表しました。アポロ病院のシニアコンサルタントであるラジューシュ・マルホトラ医師も左膝人工関節置換術の成功を確認し、治療期間中ダレイラマ法の専属医療チームとダレイラマ法事務所はアポロ病院の運営医療スタッフと緊密に連携を取り続けました。So today, His Holiness had a very successful knee surgery on his left knee, and his right knee was done in New York in 2024. All the staff of the Apollo Hospital have been absolutely wonderful, and at the moment he's out of the recovery post-surgery and he's back in his room. 法の容体は安定しており、完全な回復が見込まれ、6月12日金曜日の朝に退院されましたと述べました。中央チベット政権のペンバチン主席大臣はアポロ病院でダレイラマ法を見舞い、チベットテレビを通じて法の健康状態が極めて良好であると公表しました。王は今月末にラダー家長期滞在のため出発するまでの間、さらなる休息と回復のためニューデリーの TCB ユースホステルに滞在される予定です。ダレイラマ法王は2024年6月ニューヨークで右膝の置換手術を受け成功しています。Okay, I'm not the Dalai Lama, obviously. But my name is Rufus Wainwright, and it's an honor to accept this recognition on behalf of His Holiness, the Dalai Lama, whose wisdom is at the heart of this work. Grammy Award. 先週権威あるゴールデングラモフォン賞がウィスタド・アムジェド・アリカン氏からダレイラマ法へご住居にて正式に授与されました。授与式にはアマン・アリ・バンガッシー、アヤン・アリ・バンガッシー、カビ・ゲル・セガル氏が同席しました。今年2月、ダレイラマ法は第68回グラミー賞において、語りを中心とした音声作品、瞑想、ダレイラマ法の考察で最優秀オーディオブックナレーション及びストーリーテリング、録音賞を受賞し、90歳にして初となるグラミー賞を受賞という快挙となりました。We congratulate you on earning a Grammy Award as a fellow artist. Congratulations, Your Holiness. 今週火曜日、中央チベット政権のペンバチン主席大臣はニューデリーのインドハビテントセンターで開催されたダレイラマ法によるインドへのグルー・ダクシナと題した討論会に参加しました。主席大臣はグルー・ダクシナとは死から授かった知識や知恵に対する感謝の表明であると説明しました。
また、チベット人のインドへの貢献について語る際には、まずインドとチベットの深い歴史的、文明的な関係という視点から理解する必要があると述べ、チベット人をインドの古代知識体系の守護者であると表現し、チベット人が心理学、倫理、慈悲、仏教哲学に関する計り知れない価値のある伝統を保存してきたと指摘しました。The Dalai Lama's Guru Dakshina to Bharat, India. Now, Guru Dakshina is, I understand, is a form of gratitude to your teacher for all the knowledge that was transferred to you in any form, whether it's a feast or any form of gratitude. So I was not sure how do I put this, because we have a lot of things to thank India for historically. That's why when you talk about contribution of the Tibetans in India, first I think we need to talk about the connections between India and Tibet historically. また、チベットの戦略的、環境的重要性を強調し、中国政府によるチベットにおける監視強化、制限、動画制作の拡大に懸念を表明しました。インドハビテントセンター図書館研究センターが主催する講演会シリーズの一環として行われたこのセッションは、著名なチベット学者であり、ヒマラヤアジア研究交流センターの会長を務めるヴィジャ・クリアンティ氏が司会を務め、インドハビテントセンター所長のケージ・スレーシ教授が議長を務めました。この講演会には、チェコ共和国駐インド大使のエリシカ・ジェゴア博士をはじめ、多様な背景を持つ120名以上の参加者が集まりました。中央チベット政権のペンマチン主席大臣は、ドイツ公式公務の一環として2026年5月11日の朝、ベルリンに到着しました。午後にはドイツ連邦議会の宗教または信条の自由に関する議員連盟会長を務めるトーマス・ラシェル議員と会談し、チベットの現状、ダレイラマ法の健康状態及びチベット人に対する中国の政策について幅広く議論を交わしました。主席大臣は習近平国家主席の下で強化されている中国による同化政策に懸念を表明し、宗教の自由、言語の権利、教育、文化的表現に対する制限がますます厳しくなっていることも説明しました。学校でのチベット語教育は大幅に削減され、総員は国家による広範な統制と監視下に置かれており、チベットの子どもたちは国営の寄宿学校制度を通じて文化的ルーツからますます引き離されるケースが増えています。その夕方、ペンバチン主席大臣はベルリンで開催された国際ウイグルフォーラムの開会式に出席しました。このイベントには政治指導者、国会議員、人権活動家、そして中国政府の政策の影響を受けているコミュニティの代表者らが一堂に会しました。主席大臣は演説の中で各コミュニティ間の連携強化の重要性を強調し、チベット人、ウイグル人、モンゴル人、香港人、台湾人の間でより戦略的かつ団結した取り組みを行うよう呼びかけました。主席大臣はこれらのコミュニティがこれまで独自に人権擁護活動を行ってきたものの、定期的な会合にとどまらず、共通の課題に対処するための協調的な戦略を策定する時期が来たと述べました。チベット事務所代表であるティネチュキ氏、チベット事務所の国連人権擁護担当官であるプンソクトブゲ氏、そしてドイツチベット人コミュニティの会長であるトゥンドゥプトンカン氏らも国際ウイグルフォーラムに参加しました。イベントの合間に主席大臣はフォーラムに出席した各界の要人や代表者と会談を行いました。ペンバチン主席大臣は現在ドイツ及び米国を公式訪問中で、ベルリンとフランクフルトで開催される行事に参加した後、ワシントン DC を訪問する予定です。保健省のペマツォ大臣は初の公式視察プログラムの一環として、今週水曜日、ジャンボフンと保健時間を伴い、ダラムサラにあるタギャリーの回復センター及びデレック病院を視察しました。大臣は施設を視察し、患者と面会し、医療従事者らと意見交換を行いました。
内閣はブラジルチベット事務所の元代表であるジメツリン氏をニューデリーチベット事務所の新たな代表に任命したと発表しました。ジメ氏は7月28日に着任する予定となっています。同様に現在選挙委員会幹事長を務めるロプサン・チューダク氏がダレイラモ法日本代表部事務所の新たな代表に任命されました。ロプサン氏は今年9月28日付で同職に就任する予定です。カマリンジン氏は今週木曜日、中央チベット政権情報国際関係省の新事務局長に就任しました。前任のカマチュイン氏は中央チベット政権文部省の事務局長を務めることになりました。長年にわたりチベット支援を続けてきた元国際チベットキャンペーン米国下院議長のナンシー・ペロシ氏が今週月曜日にカピトリヒールで開催されたチベットロビーデーのリセプションイベントで演説を行いました。米国で毎年2日間にわたって開催されるチベットロビーデーは国際チベットキャンペーンが主導し、各チベット系団体が参加して行われました。225名を超えるチベット人及びチベット支援者がワシントン DC に集まり、米国の議員に対しチベットの未来を保障する法案の可決を訴えるこのイベントに参加しました。今年のキャンペーンでは参加する若いチベット人学生の数が増加しました。ボストンではマサチューセッツ州のチベット人コミュニティの代表者らが月曜日に開催されたバーニー・フランク氏を追悼するバーニー・フランク・セレブレーションのライブに出席しました。ボストンのマサチューセッツ大学クラブで行われたレセプションでは、チベット人コミュニティのメンバーがフランク下院議員の配偶者であるジム・レディ氏やその他の家族に対し直接哀悼と感謝の意を伝えました。コバニ・フランク下院議員は9月19日、米国民衆にて86歳で逝去しました。超チベット政権宗教文化省はマクロガンジの本陣にて2日間にわたるチベットの芸術工芸博覧会を開催し、チベット亡命議会のドマツリ議長がドゥンドルドジ事務局長とともにこの展覧会の開会式を行いました。今回で3回目となるこのイベントには主要なチベット系団体や個人が一堂に会し、伝統的及び現代的なチベットの芸術工芸品が多岐にわたり展示されています。短歌絵画、チベットの伝統衣装、マニー氏の彫刻、砂マンダラ、現代美術作品、書籍などが展示され、伝統と革新が融合した作品が紹介されました。先週、ワシントン DC チベット事務所の中国連絡官のツティム・ギャツ氏が1989年の天安門事件から37周年を記念する一連の行事に出席しました。このイベントでは著名な講演者たちが集まり、6月4日の天安門事件37周年、劉少母氏へのノーベル平和賞授与16周年、そして文化大革命60周年という3つの重要な歴史的出来事について振り返り分析を行いました。ルティム・ギャツ氏は全米民主主義基金が主催した6月4日記念式典に出席し、チベット人研究者のギャル博士が歴史の転換期における自身の視点と貴重なチベットでの経験について語りました。また、ギャツ氏は米国下院中国共産党特別委員会が主催した記念式典にも出席しました。デラドゥンの B タグいわゆるチベット支援ボランティアグループは2026年6月6日から7日にかけてデラドゥンのパシフィックモールにて史上初のカンジュンフェスティバルを開催しました。このフェスティバルはパシフィックモールトリネトランブランソルシュンズ及びチベット博物館との共催で開催されました。2日間にわたるこのイベントはチベット文化をデラドゥン市の中心へと紹介する機会となり、多くの来場者を集めるとともに市民から広く高い評価を受けました。慈悲の年祝賀行事の一環としてブリュッセルのチベット事務所の支援を受け、ジャミア・ロベルチベット文化言語学校のルーベン校が慈悲の年絵画展を開催しました。ブリュッセル、アントワープ、ゲントにあるジャミア・ロベルチベット文化言語学校もそれぞれの地域で同様の展示会や記念行事を開催しました。南インドのバイラコビではチベット仏歴において最も神聖で縁起の良い日の一つであるサガダは15日目にカベリ川に50万匹以上の魚が放流されました。デラドゥンの慈悲の年委員会は今週初め世界環境デーと慈悲の年を記念して大規模な環境清掃活動を実施しました。チベット人コミュニティはパシフィックゴルフエステートから IT パークまでの道路沿いとラージブルからマスリまで続く道路全体の清掃活動を行いました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。